厚みツールは、ポリゴンの内側や外側にインタラクティブに厚みを作成することができるツールです。マウスドラッグにて厚みを操作しながら、キーボードの左右の矢印キーを使って分割数を設定できたり、オフセットしたポリゴンと側面に対してサーフェースを作成することも可能です。 また、測量モードを利用して厚みの量を調整することもできます。